ロボットと各アクチュエーターと同期させることで、止まらないロボットの搭載装置をお見せしたいと思います。そうすることでサイクルタイム短縮に貢献できるリアルタイム同期制御がお見せできると思っております。サイクルタイムは加速・減速の数で決まると考えております。止まらない・減速がなければ大幅なサイクルタイム短縮が可能ではないでしょうか。こちらではリアルタイム同期制御が可能なアクチュエーターをロボットのハンドとし、止まらないピック&プレースを可能としています。 VM1500 は第3世代モデルに追従した性能となっており、 1500mmHで 25kg の可搬出量となっております。今回の展示機では XTS をハンドに採用し、 XTS には12個の可動紙を取り付けており、総重量は約 20kg となっております。また VM1500 は高速で動作ができるロボットとなっており、今回の展示機でも高速性が一つのポイントとなっております。 VM1500 ではこれまでの機内配線と同様の用意だけではなく、オプションによる拡張性、フレキシブル性に富んだ機内配線を提供しております。今回の展示機では標準のイーサーキャット線に加えて、選択オプション配線としてイーサーキャット線を使用し、計2本のイーサーキャット線を XTS と電磁弁に使用しています。配管としては 8π の直通配管を使用しており、12個の可動紙上に取り付けたチャックシリンダーはこちらの配管からエアを供給しています。 VM1500 のハンドに採用している XTS はベッコフ社の高速無配線搬送システムであり、可動紙が独立制御可能などあらゆる搬送系に柔軟に対応できることから、さまざまな搬送システムに採用されています。弊社でもこれまでに搬送システムとして HSR と組み合わせた展示を行っています。今回なぜ搬送システムとしてではなくハンドとして採用したかというと、ロボットがあらゆる搬送系に対応できるハンド構成を備えられることとなり、これまでにも増して柔軟なアプリケーションへの対応を可能とするためです。その一つがレイアウトに合わせて変化するハンド構成です。ロボットの左右のパレットはどちらも1パレットに12個のワークが入っていますが、左側は1列3個、右側は1列4個となっており、多数個の投入取り出しを行うためにハンド構成を取り出し時にはチャック3個、投入時にはチャック4個と柔軟に変化をさせてピック&プレースを実施しています。また可動紙は最大 4mps で動作が可能であり、ロボットの動作中に高速でハンド形状を変化させながらピック&プレースする様子がご覧いただけます。次に高速で止まらないロボット動作です。普段ピック&プレースでは上空への移動、上昇、着陸、アンチャックといった際に減速、停止を行ってきたかと思いますが、今回のデモ機では高速、無停止でのピック&プレース動作を行います。これを可能にするのが VM1500 と XTS のリアルタイム同期制御です。 VM1500 と XTS は EtherCAT で RC9 とつながっており、 RC9 にて常に位置が制御できています。そのため XTS の可動紙を VM の動作に追従させることが可能です。また電磁弁も EtherCAT を使用することで端タイミングをリアルタイムで制御しています。ではなぜリアルタイム同期制御をすることで無停止ピック&プレースができるかについて説明します。今回は VM が移動する際に反対方向に XTS の可動紙を同じ量だけ移動しています。そうすることで可動紙の端しているワークは常に同じ位置に存在します。こうすることでロボットが目的位置に斜めに移動したとしても、ワークはこれまでのように上空位置から垂直に投入されたことになります。これまでチャック待ちでロボットが停止していた時間も、ロボットは次の目的位置に移動を続けられます。この同期制御がリアルタイムに行われていないと VM と可動紙の位置がずれてしまうため、ワークの位置にずれが発生し、正確にピック&プレースができませんが、今回はリアルタイム同期制御によって VM が高速で動作したとしても、ワークの位置にずれを生じさせることなく無停止で動作し続けられるピック&プレースの様子がご覧いただけます。
RC9 に内蔵された IPC のリアルタイム層でロボットの TCP を1ミリセック周期で PLC に出力しており、イーサーキャットによってさまざまな製品とのリアルタイム制御が可能となっております。同基軸に限らず無停止での検査など RC9 によるリアルタイム同期制御はさまざまなシーンでご活用いただけるものと考えております。これまでリアルタイム同期制御ができずに諦めていた案件であったり、新たに構想された案であったり、ぜひ RC9 でトライさせてください。ありがとうございました。